はい、こんにちは、ロクスタでございます。ロクスタさん、はいはい、この前ベース下北に来たら、うん、なんかメモ置いてあったんですけど。あー、そうだ、うん、書いた書いた。あれ何ですか、果たし状？果たし状、何を果たすの全然果たし状じゃないよ。挑戦状的なことですか、私に対する。いや、まあ、ある意味は挑戦状かもしれないんだけど、はい、音源、それ結局聞いた？あ、聞きました、聞きました。どうだった？まあ、特になんですけど、CD がいいなと個人的には思いまして、で、まあ、C は太い感じ、うんうん、で正面に来る感じ、うんうん、がして、 D は私結構そのきらびやかな音が好きなんですけど、ちょっとハイがあるような、うんうん、立ってるような音が好きなんですけど、うん、こうアコギを聴いた時にきらびやかさが格段にあったなって思ったのが D でしたね。あー、なるほどなるほどなるほど、はい。そう、この動画のね、冒頭にね、はい、まさしく今マミちゃんが言ってくれた CD も含めた ABCD のこの4つのね、はい、音源をさ、つけているんですけども、はい、ちょっと今から答えを言っちゃおうかな。お、教えてください。まずですね、 A、 これがアポジーのブーム。ブーム、あー、前やったじゃん、はい、あの紫色の、そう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 、あれが A でした、はい、で、B、 で、これもまたアポジーのデュエット。デュエット、うん、あのコンパクトなやつですね。そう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 、あのちょっと平べったい、ちょっとあの俺がこうやってスマホをやってる的なやつ、はい、そうそう、あれが B、はい、で C、 ここがね、入力にすごいこだわってるというか、すごく音がいいよねっていう話をしたアンテロポオーディオのディスクリート4、はい、あー、はい、そう、あれも音すごい良かったじゃん。良かったですね。そう、あれがね、でもね C なの。あ、そうなんですか。そう、これ D は何ですか。で、 D が今日ご紹介する、はい、実はこの単体のオーディオインターフェースレビューとしては一旦最後の機種になるんですけど、はい、はい、で D がですね、アポジーのシンフォニーデスクトップ。シンフォニーデスクトップ、そう、こいつがね D の音だったんですよ。あ、そうだったんですね、うん、じゃあ今日はこのインターフェースについて詳しく教えてください。はい、わかりました。じゃあこのアポジーシンフォニーデスクトップについて今日は詳しく解説させていただければと思いますので、最後までご覧いただければと思います。この動画がいいなと思っていただけたら、グッドボタン、チャンネル登録、それと今後ですね、コメントいただいたものに対してどんどん回答していくような動画も撮っていきたいと思いますので、ぜひ皆さんコメント欄の方にどしどしとご質問など、いただければと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、というわけでこのアポジーのですね、シンフォニーデスクトップ、ちょっと電源もねつけて、この液晶のところこう出してみたんですけど、これ実はね、これね、タッチパネルなんだよ。へえ、いいでしょ。今までなかったですか、タッチパネルの。紹介した中だと、そうだね、今まで紹介したインターフェースだと一個もなかったかな、はい、そうですよね。そう、初のタッチパネル。かっこいい。そうで、このタッチパネルと、はい、もう本当にここのね、ロータリーエンコーダーっていうノブの前面は、はい、シンプルな見た目じゃない、
はい、でこれはシンフォニー IO マーク2っていうこのシンフォニーシリーズ、まあ、アポジーのインターフェースのいわゆるフラッグシップも本当にこの同じタッチパネルプラスロータリーエンコーダー、うん、まあ多分ここにね今ちょっと画像出てると思うんだけど、はい、そうっていう感じで ものすごくこう見た目が洗練されてるというのがまあ一個ねデザイン的な大きな特徴になってます、うん、はい、でこの液晶のこのタッチパネルのところを実はこうやって触るとこうやってねページこうやってめくれるんですよ、すごい、そうでいろんな機能に一通りこの液晶だけでもねほとんどアクセスできるんですよ、いいですね、そうだからどうしてもさシンフォニーデスクトップもそうなんだけどだいたいソフトウェアの方でいろんな細かい操作をしなきゃいけないとかさ、はい、ほとんど本体だとさ、まあ、原因とさなんかモニターのボリュームだけでこれはそっちでやってくださいねみたいな感じになっちゃってるんだけど、そうですね、そうかなりの数のパラメーターとかその数値とかをこのタッチパネルの液晶の中でいろいろ細かく設定ができるようになってます、すごいですね、そうっていうところがまずこのシンフォニーデスクトップのまずこのデザイン含めた筐体の非常にこう大きな特徴です。でこのちょっと液晶の中少しいじってみようかなと思うんですけど、はい、例えばこれ今プリアンプの一番の入力のところを実際にこのオレンジでハイライトしてて今それを出してる状態なんですけど、ここをねグリグリこういじるとお一緒に動くでしょ、動きましたね、そうこれあのプリアンプの入力のボリュームいわゆるゲインっていうのをこういじってる状態ですと、でこういう感じでここの液晶とここのロータリーエンコーダーをいろいろ組み合わせてこの中でかなりいろんなこといじれるんだけど、はい、でやっぱりシンフォニーデスクトップさ、まあ、冒頭の4つの音源でさ聞いてもらったんだけど、はい、入力のところはやっぱりアポジー全体的にやっぱり非常にこだわりがあって皆さんがこういいなって思うような音質で取れることがあって、まあ、マミちゃんもすごいあのアコギの音すごい良かったっていう話があったと思うんだけど、はい、であれ実は素で普通にマイク入力して取った音なんだけど、はい、それ以外にもね実はここにねプリアンプっていうボタンがあって、これちょっと押すとねこういう感じで3種類ほーそうこうやってプリアンプどれで撮りますかっていうのを選べるみたいな、あいいですね、3種類も選べるんですね、そうだからもう入力して今一番皆さんから見て左かな、うん、のやつがいわゆるもう何も入れてないその入力素のプリアンプとあと残り2つがこの真ん中のやつでいうといわゆるあのニーブって言われてるものをまあ一応その参考にして作られたプリアンプモードともう一つが要は真空管って言われてるあのまあギターアンプとかでよく使う真空管のプリアンプをある程度その参考にして作られたモードがあってこの3つ好きなものを音選べるですよ。なので前例えばフォーカスライトとかプリアンプの音質変えられるやつあったじゃん、はい、それとかあと SSL の 4K ボタンとかはい、そうああいう感じで音を変えるんだけど変えるものが自分のメーカーの中のこういう感じっていうのではなくてアポジーだったら、まあ、アポジーの音とあとやっぱ伝統的なそういうクラシックなモデルを参考にして作られた、まあ、いわゆるちょっとアポジーではない他のメーカーの皆さんがよくこれまでレコーディング使ってきたようなプリアンプの音をエミュレートして使えるようになってます、はい、でさらに、はい今プリアンプっていうところがあったんだけどそれ以外にもモニター FX とプリント FX っていうのがあってモニター FX とプリント FX プリントプリントってなんだろうね印刷するんですかあのそうかもしんないそうかもしんないような、まあ、ある意味そうあの印刷、まあ、要は掛け取りっていうんだけど、はい、音楽ではでそこのエフェクトをかけたものをそのまんまレコーディングしちゃいましょうこれが掛け取り、はい、でいわゆるここで言うとプリント FX っていうのが掛け取りのところ、はい、でもう一つの下のモニター FX っていうのがエフェクトをかけます聞こえてきます実際にはそれは取れてないそのエフェクトの音はなので本当にレコーディングするときだけその歌いやすくしたりとか、はい、楽器演奏しやすいようにエフェクトをかけてみてで実際には素の音が取れてるのでまたミックスとかするときに自由に音をいじれるとそうなのでレコーディングの時だけにするのかそれとももうレコーディングの音イコール取れた音にするのかっていうのはこのプリントとモニターとで使い分けができます。ああなるほど、はい、っていうような入力のところでねプリアンプを3台選べるさらにモニターとプリントのところがそれぞれ選べます。すごいですねそこまで選べるものなかなかないですもんねそうだね、はい、そうでしかもこのタッチパネルの中だけでその操作が全部できるっていう、うん、すごい便利そうなんですよ。
で、まあ、もちろん細かい操作はねどうしても画面の方がやりやすいみたいな時があれば当然同じように対応したソフトウェアが一緒についているのでそっちでいじっていただいても全然。なるほど。でマミちゃんさあと、うん、アポジーって言ったらさ、はい、ボボあ出た出たボブクリそれ、はい、まさしくそうこのシンフォニーデスクトップにももちろんのことながらボブクリ入ってます。おボブクリ誰だったっけ名前。あの最初にクリントンが出てきちゃうんですよね。あれです自然の大自然な感じあのボブクリアマウンテン正解そう、はい、そうボブクリアマウンテンさんっていう方が監修したシンフォニー ECS チャンネルストリップっていうのがここでもね実は見えてそうこうやってここでもねこうやって画面出せる。あ本当だすごい。これさっき言ったシンフォニー ECS チャンネルストリップなんだけどだからあのさっき言ったようにソフトに行かなくても実はプラグイン自体もやっぱここでいじれたりできるんだよね。あそうなんですね。そうでこのボブクリアマウンテンさん監修の ECS チャンネルストリップもさっき言ったモニターだけにかけるかプリントしてそのままもう掛け取りしちゃうかっていうのも実は選べます。へでこれできるの実はこのシンフォニーデスクトップじゃできなくてあのブームとかにもついてたじゃん、はい、あっちは実は掛け取りしかできない。あ選べなかった選べなかったもうあの入れちゃってモニターで帰ってきてたらそれと同じ音が取れちゃってたんだけどこのシンフォニーデスクトップはモニターにかけるだけかかけたものをそのまま録音するか選べます。へえ、それありがたいですね。まあ、やっぱりね上位機種だからね、うん、そこはまあちゃんとどっちもできるように対応されてるとっていうのが一個と、はい、であともう一つボブくらないこともできるんです。ボブくらないそうボブくらないボブくるかボブくらないかで言ったらボブくらないようにできるちょっと俺間違えたかもしれないあのノットボブクリノットボブクリいや違うなこれやめようこれやめよう。このボブクリアマウンテンさん監修のこの ECS チャンネルストリップだけじゃなくて、はい、実はアポジー FX っていうちょっとお金かかっちゃうんだけど、はい、別売りのエフェクトも実は入れることができて、はい、でちょっと今この機種に関してはちょっとそれ入ってるのでお見せしようと思うんですけど、はい一番上が多分 ECS ってなってて、はい、これがボブクリアマウンテンです、うん、でその下のエフェクトっていうのが実はアポジー FX っていうまた別売りのものなんだけど、はい、出すとねこういう感じでまた別のエフェクトがあるんですよ。本当だ。そうでこれもやっぱここでいじくることができてでこれも掛け取りとモニターだけにかけるっていうのと実は選べるのは当然のことながら、はい、なんとですねシンフォニーデスクトップの中で実は動かすだけじゃなくて DAW の全然これがなかったとしても普通のプラグインとしても使えます。そう今ここで話してるのってさこれシンフォニーデスクトップの中で動いてるじゃん。そうですね。ってことはいわゆるああ DSP だそれよく分かったいやもうさすが勉強してきてるだけあるねさすがやめちゃったまさしく今日ね全く DSP の話しないのに今 DSP パッとできたのでさすが勉強してるやりました。そうまさしくこのシンフォニーデスクトップの中の DSP で実は動いてたのよ、はい、今言ってる話って全部なんだけどそれって当然この機種の中に入ってる DSP で動いてるからこの本体がなかったらどうにもなんないじゃん。そうですね。そうなんだけどそのアポジー FX に関してはこれなくて普通の DAW の中のプラグインコーナーの中に普通に出てきます、はい。そうだから全然これとは関係なくいわゆるネイティブプラグインとして使うことができる。あいいですね。そうなのでシンフォニーデスクトップがあれば、はい、この中の DSP として動かせるしかつこれがなくても単体にアポジー FX を使うってなった時にも普通にプラグインの中に出てくるのでちょっと別売りでねお金出して買わなきゃいけないんだけどそういうフレキシブルな使い方ができるので使いたい方には非常におすすめかなと思います。なるほど。アポジー FX は DAW で、うん使えることは分かったんですけど、うん、シンフォニーチャンネルストリップいわゆるボブクリーのやつは、うん、DAW じゃ使えないってことになるんですかね。使えます。おなのでそれももともと付属してる要はお金出して買わなくてよくて、はい、かつこの DSP でも動くさらになくてもネイティブでも使える。あそうなんですね。そうなのでまあ非常にこうフレキシブルなねそうですね使い方ができる。まあ
こういうことを考えただけでもやっぱりこのアポジーって入力に対してどうしていくかっていうことを非常によく考えていて、でそこをできるだけいい音で撮っていこうっていう思想がやっぱり見えるよね。そうですね。そうなのでやっぱここがもうさっき冒頭でね音源聞いてもらってまみちゃんも非常に音気に入ってもらったと思うんだけど、はい、やっぱりアポジーの入力っていうのは他のメーカーと比べても遜色なかったり当然のことながら人によってはアポジーの音いいよねってやっぱ思うところは、まあ、昔からね老舗の入力機をプロレコーディング向けにやっぱ作ってきたメーカーなので、はい、そこら辺はまあさすがだなって感じだよね。うん、そうですね。であともう一つ、はい、俺のね個人的な、はい、あの趣味趣味ヘッドホンねやっぱ前だやっぱり、ね、これねありがたい。ありがたいですね。もうね何回言ってるかね俺ね。そうですね、何回目だろう。ね、本当にね、まあここら辺はこれだけの高級機種だから、はい、当然のことは前にやってくるんだけど、これで後ろだったらね今日紹介しないかもしれない。こんな高いのに後ろかよみたいな。ああそうなりますよね。そうそうそう、うん、なのでまあ私がいつも気にするヘッドホンもちゃんと前から使えるという感じになってます、はい、うん、でただね、まあ、これが一応そのオーディオインターフェース周りだと一旦個別機種だと最後になるんだけど、はい、お値段だ、お値段ならするんですよ。そうなんですか。今まで紹介してきた全てのインターフェースの中で一番高い、はい、なんだ、なんか見た目、まあ液晶ついてるっていうのもありますけど、そうね、大きさ的にもあまり変わらないし、うん、ほんまあれなのかなとか思ってましたけど、って思うじゃん、はい、さっきのさヘッドホンがあってインスト入力、うん、あのまあ楽器入力、ね、があって、入力は普通に2つでモニター、うんうん、あでもう1個ねヘッドホンこっちにもさせるやつある。あら、あのイヤホンとかこっちいけるね。あそうですね。そうでここがまあ USB とかの端子があって A ダットっていうよりデジタルがあって、はい、まあ、これの USB ホストってあの中のこの本体をアップデートするときとかにちょっと使う USB ポートなんだけど、言ったってそんなになんか特筆してなんかすげえ入出力多いなとかすごいいろいろあるよねみたいな感じじゃないじゃん。そうですね。なんだけどこれね20万超えちゃう。おお、なるほど。初のね大台20万超えインターフェースだね。そうなんですね。だから本当は値段的にはちょっと前に、ね、紹介した RME のベイビーフェイスプロ FS とかもまあ15万円ぐらいなんだけど、はい、そこまでがね正直せいぜいかなと思ったんだけど、一応まあデスクトップ型だから20万円超えちゃってるけど、最後の1個としてまあ紹介をちょっとしたって感じ。あとは言っても20万の大台に乗っちゃってるっていうのはちょっとかなりね高級機になるので、これを買うような人はちょっと人を選んじゃうかなと思います。ちょっとそこはかなり残念なところ。そうですね。ということで冒頭で音源聞いてもらったものを改めてこの後いつも通り音源展開したいなと思ってるんですけど、はい、普通にここのプリアンプを使ってね録音したものもそうなんだけど、さっきさプリアンプ2つさらに変えられるって言ったじゃん。ありましたね。でその音も取ってあるので、はい、まみちゃんの声、アコースティックギター、男性ボーカル、この3つに関してはノーマルプリアンプの音と他の2つのプリアンプモード変えたものをそれぞれ全部取ってあるので、それといつも通りあとはモニターアウトとヘッドホンアウト、この音をぜひ聞いていただいて、特に同じメーカーのアポジーのやつはねぜひ皆さんちょっと聞き比べとかをしていただいたりして、他のね下の機種とどれぐらい違うんだろうなみたいなのはぜひ皆さんの中で比較していただければなと思います。あの他のアポジーのねインターフェースに関しては概要欄の方にリンク載っけておくので、それと比較していただければなと思います。はい、というわけでじゃあこの後音源ぜひ皆さんじっくり聞いてみていただければと思います。行ってみましょう。どうぞ。キラキラと優しく照らす
春の風優しく撫でる僕は思わず涙が出るんだ。キラキラと優しく照らす僕の心雪が溶けていた。闇の中差し込み飛び出そう未来へ。春の風優しく撫でる僕は思わず涙が出るんだ。キラキラと優しく照らす僕心雪が溶けていた。闇の中光が差し込み飛び出そう未来へ。春の風優しく撫でる僕は思わず涙が出るんだ。キラキラと優しく照らす僕の心雪が溶けていた。闇の中差し込み飛び出そう未来へ。